宍戸カフカです。こんにちは。小田切弘さんです。スーパーソニックヘアドライヤーを使ってスーパーストレートヘアを作っていただこうと思っております。早いですね、さすがにね。風量が強いから、手元もしっかりと早く乾いてくれるの。乾いてんじゃないですかね。乾いてるんですよ。スムージングノズルをつけていきます。出ました。はーい。今日もサラサラですね。今日もサラサラ。ね、本番行ってきます。